ができるんでしょうか。それではお願いいたします。門町キララ広場にお集まりの皆さん、こんにちは。こんにちは。ただいま、加藤さんからご紹介に預かりました僕たち金沢在住の、普段は5人組のロックバンドです。今日は、3人でですね、お送りしたいと思うんですけれども、はい。素敵なツリーと、そして皆さんとですね、クリスマス気分を先取りして楽しんでいきたいと思います。最後までついてきてください。よろしく。それでは1曲目、本当にこの街にたくさんの方が訪れてくれてます。北陸新幹線金沢の開業 PR ソング「輝き」という歌を聴いてください。中心友達は口揃えて距離なんて難しいよって言われても早3年目気使うのも慣れた手つきで有給企業にとって嫌な顔する先輩も本当は優しくてそういうことも君に教えたいことも少しはあるかないつもの改札いつもと違うフォーム離れてる分目と目合わせて確かめたいんだ前のめりになる気持ち広い線までお下がりください。行くぞ今走り出す輝きを上乗せて一つ一つ過ぎてゆく駅は君へのハンドだ。今走り出す輝きあの街まで一つ一つ思い出す景色に思いを馳せる大岩列車に乗ってありがとうございます。気持ちいいね、マッチ。はい。なんか寒いかなと思ったけど、そうでもない。この日頃の行いの良さでですね素晴らしい天気になっております。そうですわ。今日皆さんショッピングですか？観光です。観光で来られたっていう方、嘘ついてる人も何人かいますよく知った顔、よく片町で見かける顔もありましたけれども、はい、本当にね、金沢に北陸新幹線が開業してからたくさんの人がいらっしゃってます。で、僕たちシアスタは、金沢でずっと15年ぐらい活動しているバンドなんですけども、皆さんも、きっと一度は耳にされたことがあるような、皆さんにすごく身近にある歌をたくさん歌わせてもらってます。今日はそういう曲を、中心にやっていこうと思うのですけれども、時間もいつもより短いんで、はい。しっかり一曲一曲に思いを込めて歌っていきたいと思います。次の曲はそのですね、マックを入っていったところに立町ストリートというのがあるんですけども、はい。そちらに、ジャンティール北上さんというジュエリーショップがあります。あります。はい。そしてですね、そのジュエリーショップの、クリスマスの CM ソングに僕らの曲が使われております。はい。でなんと涼介出演してますね。恥ずかしながらね結構ノリノリだったけどはい、でも実はそれはマッチに依頼が来たんですよね。ああ、そうです。唯一僕らシアスタ5人の中で既婚者のマッチの、マッチと奥さんに出演依頼が来たんですけども、いやちょっとそれはなっていうことで代役決定しました。それは洋介です。でもやっぱりね、クリスマスってすごいたくさんの思いを叶えるためにみんながいろいろ企画したりとかサプライズしたりとか、なんかすごい家族で過ごしたりとかあったかいイベントだと思います。そんな中で自分がもし本当に
まあ、もし本当に好きな人って俺なんかすげえ寂しいやつみたいだけど全然そんなことないです。もう大体みんな好きなんで、もうみんなのことも好きやし、マッチのこともそれもどうかと思うけどね好きやしあ好きだよって、もうみんな好きだよなんですけど、はいはいはいでも本当に心からこの人に自分の気持ち伝えたいなとか、この人に一生ずっとそばにいてほしいなって思うような人に出会えた時にこんな歌を歌いたいなと思ってはい書いた曲です。ありがとう君という曲を歌おうと思います。ちょっとアコギの返しもらってもいいですか。はい、それでは聴いてください。ありがとう君に。ありがとう君に送るよ大好きな、yeah、君にこの歌をサンキューホスマイ溢れるよ大切な、yeah、君とこれからもずっとずっと歩んでいこう、yeah、コーリンゴで待ち合わせだけどバンド仲間と鉢合わせぐだぐだくだまくいつものマイライフ手だって予定は見ていたってかっこかりは常超等手段計画通りになかなかいかない時間に遅れ君ばっくれ雲行き怪しい西側の夕暮れ I give my heart inside you この街のしこにこれからもそういうありがとう君に送るよ大好きな、yeah、君にこの歌をサンキュースマイ溢れるよ大切な、yeah、君とこれからもずっとずっと歩んでいこうちびっこも信号待ちで立ち止まり華やぐ街と人混みに訪れた季節のラブレター君の右手をほら引き寄せた気持ち伝われば少し照れくさいけど隣り合わせ歩幅合わせ笑顔がはじけて音符が踊り出す I give you my heart inside you この街のしこに、yeah、これからもそういうありがとう君に送るよ大好きな、yeah、君にこの歌をサンキューのスライ溢れるよ大切な、yeah、君とこれからもありがとう君に送るよ皆さんにありがとう君に送るよありがとう君に送るよ皆さんも一緒に歌ってください。ありがとう君に送るよありがとう君に送るよ大好きな、yeah、君にこの歌をサンキュースマイ溢れるよ大切な、yeah、君とこれからもずっとずっと歩んでいこうずっと僕がそばにいるよありがとうございます。ありがとうございます。
めっちゃいい曲やん。僕たち自分たちの書く歌には自信はあるんですけれどもね、マッチ。はいでも今日クリスマスということなんでクリスマスソングを歌いたいなと思って、シアスの曲、僕らもう15年やってるんでいっぱいいろんな曲歌ってるんですけど、クリスマスソングが見当たらなかったのではいみんなが知ってるクリスマスソングをやろうと思います。はい。これクリスマスソングなのかなっていう話。クリスマスソングじゃない、違う冬の歌。冬の歌ね。冬の歌です。みんなも知ってる曲で、正直一回もちょっと合わせてないんでカンペだらけなんですけど、こんなステージある？15年バンドやっとってこんなもうつけ本番でカンペだらけやけど、ぶっつけ本番でやります。みんなの手拍子が必要です。あとピースはもうちょっとアコギ全体的に歌隠すぐらいアコギ欲しいですはいお願いします。じゃあ皆さんの、今年の冬がすごく素敵なものになるように、マッチも歌うよそこの曲。はい陽介も歌えよちゃんと。頑張って歌います。はい、頑張って歌います。じゃあみんなの知ってる曲です。じゃあ手拍子お願いします。テンション上げていきましょう皆さん。勇気と愛が世界を救う、絶対いつか出会えるはずなの。沈む夕日に寂しく一人拳握りしめる私。週休2日しかもフレックス、相手はどこにでもいるんだから、今夜飲み会期待している友達の友達にマチ今どうしたらいいの、一番の悩み。そんなの嘘だと思いませんか。行くぞ。知ってる瞬間きっとあなたを感じてる。ロマンスの神様願いを叶えて、恋する気持ち何よりすべきな宝物。ロマンスの神様どうもありがとう。よくなること言わない、そう言えば大抵あなたの愛と結ばれる。今週も来週も再来週もずっと Oh yeah thank you。 土曜日遊園地一年経ったら晴れる。ロマンスの神様感謝しています Thank you。いつまでもずっとこの気持ちを忘れたくない。ロマンスの神様どうもありがとう。ありがとう。ありがとうございます。ありがとうございます。忘年会の余興に使えるなこれ気持ちいいねこれは。はい、やってみたらねなんとかなるもんやな。皆さんのおかげです。本当にこんなたくさんの人聞いてくれて、そして一緒に楽しんでくれてありがとうございます。ありがとうございます。はい、はい、もう次の曲です。巻いていこうということですか次の曲で最後になります。この街でね本当にたくさんいろんな方と出会って、その中で生まれた曲がいっぱいあるんですけれども、はいこの次の、風になれ」という曲は
まさに、この片町ですごくたくさんね走られてるランナーの方がいらっしゃいまして、で、2015年に金沢マラソンが開業するっていう時に、僕たちにですね金沢市の方から、楽曲を書いてほしいという依頼がありまして作成した曲です。これは本当にこの片町であり金沢の皆さんと作った曲です。この12月の風ちょっと寒いかも冷たいかもしれないんですけど、僕この金沢の冬もすごい大好きです。夏は大嫌いなんですけど、はい、楽しい冬を皆さんと過ごしたいと思います。今日一日まだまだ続くと思うんですけれども、今日すごいまだ金沢冬にしては暖かいと思うので、素敵な一日を過ごしてください。シアトルスタンド中身でした。ありがとうございました。金沢マラソン応援ソング「風になれ」聴いてください。走り抜け果てない夢を最高な笑顔のゴールテープまで風になれ。ありがとうございました。みんなでフリーサイン行きましょう。ピースいけるか。せーの、片町きららう、ライド胸に込み上げる期待と不安に魂が震えてる。キャリオンあの日誓った初めの一歩を今もまだ覚えてる。苦しい時も悔しい涙も踏み出す力に変えていきましょう。走り抜け走り抜け輝く街を金沢を丸ごと君の栄光まで走り抜け走り抜け果てない夢を最高な笑顔のゴールテープまで風になれ。きらめく憧れの背中どこまでも追いかけて厳しいこの暖かいエール感謝の走りで答えたい。走り抜け走り抜け巡る季節を最高な仲間と次の江戸まで走り抜け走り抜け果てない夢を最高な笑顔のゴールテープまで駆け抜けて北町涼介走り抜け走り抜け輝く街を金沢を丸ごと君の栄光まで走り抜け走り抜け果てない夢を最高な笑顔のゴールテープまで風になれ。風になれ。
ありがとうございました。シアトルスタンダードカフェの皆さん、どうもありがとうございました。さあ、以上をもちまして片町キララプレゼンツサウンズオブクリスマス全ステージが終了となります。さて皆